朝が光を浴びて染まる理由なんてどうでもいい。何もしなくてもそれだけで美しい瞬間。目の前で見るまで気づかなかったその一瞬一瞬。どんな朝を迎えてる？偶然を求めて旅に出てこそ。運命のような瞬間に出会えるかもしれない。おいしい。それが自分だけの旅になるはず。ゆっくり、あてもなくあちこちを歩き回る。あ、うまく取れた。歩いていると見えなかったものが見えてくる。風も匂いもこれまでとは違う。考えてみれば同じ日は二度とないのに。疲れた。普段はどうしてそれに気づかないのだろう。心の中にはたくさんの道が隠れているのに、いつも同じ道ばかり歩いている気分。もう自分の気持ちを隠さないで。暗い工事は自分で街灯をつけて。自分が良ければそれでいい。誰も代わりに旅をすることはできないのだから。私は考えた。人生は君自身の旅だから。チョンジュ、コリア。